はい、今回は某有名 YouTuber が整形を推奨するやばい噂とこちらについて、考えていこうと思います。たまたまですね、ちょっと見つけてこれ面白いかなと思う話で、そちらをね、お伝えしていきます。最初にお伝えしますが、まあ、はっきりとしたことがわからないんで、まあ、この話信じるか信じないかはあなた次第ということでね、まあ、そちらを、まあ、念頭に、お話を聞いていただければと思うんですが、まあ、どういった話かっていうとですね、まあ、某有名 YouTuber がおり、まあ、その人がですね、整形をこう推奨しているわけですよ。まあ、みんな整形した方がまあいいと、まあ、そういったまあ整形を推奨していると。で、その発言に対して、整形外科の先生がですね、ある発言っていうか、苦言を呈したわけですね。整形は技術もいるし、リスクもあることだから、そんな簡単に言わない方がいいですよ、と言ったら、その某有名 YouTuber がですね、まあ、怒ったと。いや、全員やった方がいいんですよ、っていうね。まあ、太ってる人は痩せることからです、っていうようなことを言ったと。で、疑問があるわけですよ。なぜここまでね、整形を推奨するのでしょうか。なんでなんだろうか、と思ったら、この話っていうのを調べていくと、あることにですね、まあ、気がつくわけですね。何に気がつくのかっていうと、こういうことに気がつくわけです。インスタで有名 YouTuber から当院の取材をしたいと DM、ダイレクトメールが来ました。まあ、詳しい、まあ、方によると、この手の話が多いと。で、実際の報酬は500万円以上の見積もりだとかって言われているらしいんですね。で、この、まあ、こういった話が来た、その病院の人かな、整形外科の人は別に YouTube に露出しなくてもやっていけるとかっていうことなんで、まあこのね、YouTuber っていう職業も大変だなっていうことなんですけど、これどういうことかっていうと、この某有名 YouTuber が整形外科にメールを、まあダイレクトメールを送ってくると。で、おそらくその整形外科を宣伝しますよっていうことを言うと。で、宣伝する代わりに500万円払ってくださいっていうことなんですよ。だからこれ整形外科が500万円払うってこと。もうちょっと分かりやすくと、こういうことですね。某有名 YouTuber、 人気のある人がある整形外科に、まあそのお宅のね、整形外科を宣伝しますよって言って、例えばその整形外科の人が、あ、そうですかって言ったら、宣伝するんで500万円払ってくださいって、こういったことだと思うんですよ。某有名 YouTuber が、美容整形外科を宣伝するっていうことね。だからこれっていうのは、まあ、YouTuber が自分から整形外科に話を持ちかけてするっていう、いわばマッチポンプなんですね。だから別に整形してね、綺麗になるとかどうなるとかっていうことではなく、全く違う、これ単なるそういった目的なんですよ。目的だと、考えられるということでね、うん。で、まあこの某有名 YouTuber っていうのは、仮面をつけてるって言ってね、何エルとかって言われてるみたいなんですけど、まあ僕はあんまりわからないんで、まあこの話信じるか信じないかはあなた次第ですっていうことで、僕は全然これはあると思います。こういうことをしてるんじゃないかと思いますっていうことで、何かご参考になっていただける点があれば何よりです。最後まで聞いていただきましてありがとうございました。失礼いたしました。